ボンドチャンネルご覧の皆様こんにちは。ボンドショップ浦和坂井です。今日はこちらじゃん、 BMW M4 ですね、 F8 にこちらのお車に、GT ブレンボキット、こちらとあとアンチロールバーの組み付けの方とその他もろもろちょっと作業のご紹介をしたいと思います。はい、その他もろもろと言いますと、まあエンジンオイルと合わせてちょっと添加剤を入れたりですとか、こちらギアオイルですね、はい、ディファレンシャルオイルの取り替えと、まあ、こちらも添加剤の方入れます。であとはブレーキパッド、低ダストのものをつける、まあ、ストリート仕様ということで、今回取り付けの方をご紹介したいと思います。ものすごい箱が来てますがちょっと開けてみましょう。じゃあ今エンジンを暖気してます。暖気してからエンジンオイル交換した方がこうきちんと抜けるというか、はい、なので一旦温めてから抜けます。はい、リベンチュリがついてますね。カーボンカーボンです。そしてタイヤ外しました。こちら純正のブレーキシステムです。はい、ここにブレンボをこれから組み込んでいきます。リアちょっとキャリパーが大きいんですけども、ちょっとパッドの大きさというかちょっと寂しい感じしますね。はい、そしてあとアンチロールバースタビですね、スタビライザー、こちら黒いこうついてます。こう見るからにちょっと交換しにくそうな位置にあるので、これはちょっと後ほど動画で見てください。はい、温まったので、じゃあまずこのオイルフィルター、ここについてます、フィルターを交換します。交換するときに多分中の古いオイルが下に落ちていきますので、それも全部今回抜いてしまいたいと思います。では新しいフィルターをセットします。このオーリングも変えました。セット交換ですね。こちらリフトアップして裏から見てる状態ですね。で、CPM だったりついてますが、今回あのフロント、このスタビライザー変えますんで、アンダーカバー本来は外さないでここでオイル交換できますが、全部外しちゃいます。取れました。はい、スタビはここについてましたね。じゃあここのカバーも、ちっちゃいカバーも、両サイド外しちゃっておきます。はい、そしてオイルはここです。はい、じゃあ先にオイルを入れちゃいます。
はい、それでは今ちょっとエンジン暖気してるので、この間に前のスタビちょっと外しちゃおうかと思います。スタビは、こちら、これスタビリンクがあるんですけども、もう根元こことにょーんとこっち来て、このマウントが1個2個、そして反対側のスタビリンク、ここだけでついてるので、ちょっとサクッとここだけ外しておくだけ外しておきます。はい、こちらスタビライザーフロントですね。こっちが青い方が H&R のですね。こっち純正です。もう見るからに径がこう違いますね。かなりごつくなってます。で、真ん中あたりのこのちょっとこう細くなってる部分が純正はあったんですけど、これもストーンと全部同じ太さで来てます。あとはここのマウントのところですね、ブッシュごと交換しますので。はい、では続いてブレーキの取り外しを行っていきます。こちらフロントです。こちらですね、ブレーキのラインがずっとショックの裏通ってキャリパーに入ってますんで、真ん中のクリップのところと、あとここですね、あのボディからのパイプとのつなぎ目、ここを切ります。そして、キャリパーは裏2本、大きいボルトで止まってますんで、よいしょ、はい、こんな感じです。そこ外します。そしてローターですね、もう外してしまいます。はい、こちらです。大きいです。じゃあこれを取り付けていきます。では早速作業していきます。はい、外れました。これが、リアのインドラムですね。サイドブレーキになる部分です。はい、ちょっとここのサビもついでに落としておくといいかもしれません。はい、そして、今回あのリアはあの径がちょっとローター径が大きくなるんで、ここですね、またしても干渉してしまう部分はカットして、処理の方をしていきます。はい、全周ですね、もうほぼ。あとここの、キャリパーがぶつかってしまうであろう場所も少しカットします。こんな感じで。はい、じゃあちょっとやってきます。
はい、そしてスタビの取り外しをやっていきます。でちょっとマフラーを下ろして、このアクセルをサブフレームを全部こう緩めてちょっと落とすような形で、この黒い棒ですね、これがスタビライズなのでちょっとスペースを作ってあげて、ここですね、でこの隙間側にあの太い H&R のスタビをまた元に戻していくというような形ですね。はい、じゃあやっていきます。ブレスバー外しました。でここの補強のバーもちょっと外します。ここ一緒にとも締めになってるので、はい、で反対側も外していきます。そしてマフラーは1本、まあ、あの立て付けがすごく変わっちゃうんで、ここで切らずにこれごと下ろしちゃいます。ここから後ろまで、はい、そして、その後にキャリアの方を緩めていきます。キャリアの方をミッションジャッキこちらで支えて、今もうほぼ降りてるような状態ですね。かなり下ろしました。でこちら見えますでしょうか、スタビこっちから向こうに向かって、まあ、スペースがあるんでこう傾けながら知恵の輪状態で外していきます。はい、こんな感じです。もうだいぶ出てきちゃいました。あとはもうこれを外して、外しきったところで、まあ、H&R のスタビを組み付けていきます。アッパーも来ております、はい、ちょっと大変ですね、はい、ではちょっと周りを傷つけないように外していきます。ここまで来れば、ほっ、はい、取れました。こちら外した純正と並べてみました。太さが全然違いますね。あの純正の方は所々やっぱり細くなっているところあります。真ん中もちょっとくびれてる感じですね。一番端も細くなってます、はい、そして H&R これもう太さが全然違いますね。じゃあこれを今度またつけていきます。はい、つきました。じゃああとは、マフラーなどもろもろ戻して終了です。今ちょっと試運転の方行ってきて、まあ、ちょっと最終確認、そして、ちょっと暖気をしてこちらギアオイルの方を交換していきます。ディファレンシャルオイルです。はい、ここですね、デフオイルって言います。はい、じゃあちょっと交換します。はい、では完成です。で、こちら車の方を見てください。はい、フロントのブレンコが入っている状態です。もうだいぶ決まってます。 BBS のゴールドとこのキャリパーのイエローが合ってますね。そしてドリルドローターもちょっと今あれですね、水に濡れちゃったんでちょっと色が変わってますけど、もっと綺麗になります。はい、そして後ろです。じゃん、後ろも大きい4ポット、純正と比べるとやっぱりキャリパーの大きさ大きくなって、この中のぎっしり感が出ます。すごくいいです。はい、で、
ちょっと見えないんですけども、この車前後とも H&R のスタビライザーを入れました。でちょっと乗ってみたんですけど、やっぱり動き出しというか、なんて言うでしょう、ちょっと しなやかな感じがもっとシャキッとしたような設置してる感じというか、はい、なんかすごい剛性感が高くなったような気がします。はい、まあ、ちょっとこの辺り走っただけじゃまだまだどんなもんなのかっていうのは分かりにくいかと思うんですけども、もうちょっとハイスピード、まあ、サーキットだったり行ったらもっとフラットな、もっとハイスピードなとこ行けば効果どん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 体感できるんじゃないかと思います。はい、あとは今回オイルの交換と、あとデフオイルのお取り替えもしましたので、はい、バッチリこれでドライブの方もいけるんじゃないでしょうか。ということで今回はこちら M4、スタビライザーの取り付けと GT キットブレンボの方の取り付けを紹介させていただきました。各パーツの問い合わせは、ボンド各店の方にお問い合わせいただければと思います。それでは最後までご視聴ありがとうございました。